小学生に裁判所の仕事を知ってもらおうと模擬裁判を体験する企画が今日大阪地裁で開かれました。参加した34人の小学生が実際の法廷で裁判官役や検察官役などに分かれ、架空の放火事件について審理を行いました。また裁判員となって判決の内容を話し合う評議会も体験。本当にやったっていう証拠はないし、認められたのには逃げたのがちょっと怪しい。有罪か無罪か、議論は白熱しました。他の人の意見を聞くっていう力がすごいついたかなって思ってて、すごく楽しかったです。